はいどうも、白熊先生です。今日はですね、NJT48 運営がですね、山口真帆さんの、告発した件について一部をですね、取材で認めました。ただ、認めた結果、生まれてしまった矛盾、そしてその理由についていろいろ話したいと思います。まずですね、運営側はですね、今山口真帆さんがショールーム、ネット配信でいろいろとね、告発したことに対して、第三者委員会を通しを作って、そこの方でね、ちゃんと真実を明らかにするとは言ってるんですね。で、そんな運営がですね、新聞の取材に答えまして、それが記事になってたんですよ。で、それを読んだんですけど、山口真帆さんの証言としては、自分のそのマンションの部屋に入るときに、向かいの部屋から出てきた男たちに襲われたって言ってるんです。ですね。で、そのマンションっていうのは、ワンフロアそのものが NGT48 のアイドルたちだけが住めるようなフロアなんですね。だからこそ、向かいの部屋から出てきたってことは、じゃあ、やっぱりその山口さんの言う通り、一部のファンとその一部のメンバーが裏で繋がってたんじゃないかってことになるんですね。ただ、運営としては、この取材の前でやったね、公式の発表の中で、そこは否定してるんですね。メンバーとファンに繋がりはなかったと。その一部のメンバーがとあるファンにその山口さんの家の場所とかを聞かれた時に、なんとなくちょっと分かるようなことを言ってしまったかもしれないくらいの認め方はしてたんですけどね。要は全面的に、否定してたんですよ。で、今回認めたことは何かっていうと、まず山口真帆さんが、その襲われた男がね、山口真帆さんを襲った男が出てきたっていうのが、その向かいの部屋の、向かいのマンションのこの向かいの部屋からだったっていうことを認めたんですよ。そこに関しては真実でしたと。ただ、そうなってくると矛盾点が生まれてしまいますよね。さっきも言いましたけど、そのフロアは NGT48 のメンバーしか住んでない。にもかかわらず、向かいの部屋から男が出てきた。ってことはやっぱり、繋がってるんじゃないの？じゃあ、さっき、その前にやった公式発表で、繋がってないって言ったのは嘘なのっていう、この矛盾点が生まれてしまうわけなんですね。で、それに対して、当然ですけど、記者はそこをつつくわけですよ。じゃあ、どういうことなんですか？そこ詳しく教えてくださいってなるんですよ。そしたら、それに対して運営は何て言ったかっていうと、メンバーに違法性はありませんの一点張りだったらしいです。それ一本で逃げ切ろうとしたというか、もうそれ以外言わなかったらしいんですね。とにかくメンバーに違法性はないと。で、それは確かにそうなんだけどって話なんですよ。確かに違法性、要はその法を犯してないってことですよね。別にそのアイドルが自分たちのファンとつながりがあって、それを自分たちのアイドルしか住めない家、寮っていうか、マンションにですね、連れ込んだって、別にこれ法律を犯してるわけじゃないですから、確かに違法性はない、その通りなんですよ。ただって話なんですね。なんかそれは話をすり替えてるっていうか、ただへりくずっていうか、いや、それでごまかせたと思ってんのみたいな話じゃないですか。とにかくそれについて記者が何を言っても、いや、とにかくね、うちのそのアイドルに対しては違法性はなかったですっていうことしか言わないんですね。で、これを見た時僕は何が思ったかっていうと、やっぱりね、最初に1から10まで全部嘘をついちゃうと、もうろくなことにならないなって思ったんですよ。要は何かっていうと、その山口真帆さんが全てをバラしたわけですよ。で、それに対して運営はね、記者会見で、いろいろと言ったわけなんですけど、それが正直1から10まで全部ほぼ嘘だったんですよね。全部。ってなると、こういう一回ね、1から、皆さんも経験あると思うんですけど、生きてれば、その1から10まで全部のことを嘘ついちゃうときってあるじゃないですか。で、そうすると、これって真実を言うとしたら、これを全部ドサッとなくして、これが真実でドンってこう全特化しないといけないんですよね。でもやっぱり全特化する勇気ってないじゃないですか、なかなか。だって1から10まで全部嘘って言ったのに、これ全部嘘でした皆さんっていうのって、これすごい勇気いるし、大変なことですよね。バッシングも来るかもしれない、責められるかもしれないってなってきてしまうと、これまた新たな問題が出てきて、この1から10までついたうちのこの1を認めてしたとしましょう。ここはすいません嘘でしたってなると、芋づる式で嘘がバレ出すんですよ。最初これだけ発表しました、すいませんここだけ嘘でしたって言うと、ここが嘘ってことはここもおかしくない、ここがおかしいってことはここもおかしくなるよね、ここもおかしいってことはほらここもここもおかしいよ、みたいな感じで芋づる式でバレちゃうんですよ。まさに今回の件がそうですよね。向かいのマンションから出てきたってことを認めちゃうと、じゃああの証言、あの発表と食い違ってきちゃうじゃんっていうことが起きてしまうんですよ。だからですね、一応ですね、今運営はですよ、今のところはまだ第三者委員会が発足してないのかな、確か。ないんで、それができ次第、調べてちゃんと発表しますとは言ってるんですけども、こういうふうに、嘘を小出しにしてる段階でも相当追い詰められてるなと思いますね。
まあ、言ってみたら、まあ、いい大人だったら分かるじゃないですか。こんな変な風に小出しで認め出したらおかしくなるってことくらい。さっきも言ったようにやるんだったら全部、これすいません嘘、全部これ本当ドーンってやるしかないのに、こんな小出しにしたらおかしくなることは分かってるじゃないですか。でもなんでじゃあそれをやるのかって言ったら、まあ、答えは一つで、それだけ追い詰められてるってことなんですよ、うん。まあ、向こうだっていい大人なんだから、これを言ったらおかしくなるぞとか、これ俺言ってることおかしいぞとか、もう分かってるはずなんですよ絶対に。でもそうするしかないっていう状況なんでしょうねきっと、うん。追い詰められてはいるけど本当のことは言わない、言えない。でもいろんな人から叩かれる、あなんか言わないと新聞の記者も来る、あーってもうどうしようもない状態になっちゃってると思うんですよ、うん。だからこんな矛盾な行動を繰り返しちゃうんですよね、はい。まあ、だからですね、まあ、第三者委員会がどういう調べをするのか知りませんけども、まあ、今のところもう運営側は火の車というか、もう本当もう冷静な判断ができないような状況になっちゃってるなっていうふうに僕は思いました、はい。まあ、そんなわけですね、この話にちょっとでも共感してくださったら、よかったら高評価チャンネル登録お願いします。どうもありがとうございます。